地面から勢いよく噴き出す水、まるで噴水のようです。その高さは 2.5 メートルから3メートルくらいに達しています。昨日午前11時ごろ、帯広市西18条北1丁目の空き地で、この土地を所有する会社がブルドーザーで整地作業をしていたところ、誤って地下水のバルブを壊してしまったということです。この場所はもともとバスの待機場所で、洗車用に地下水が引かれていたということです。近隣の住宅などへの浸水被害はありません。補修作業により水は午後2時ごろに止まったということです。